分蹂躙なさい。フレイヤ様、神々や紹介などからの貢ぎ物が届いております。どうぞお受け取りください。随分と多いわね。イシュタルを送還させただけなのに。フレイヤ様への忠誠の表れかと。どちらかといえば恐れじゃないかしら。間違っても同じ末路を味わいたくない羊たちの嘆願。不要ならば速やかに処分いたします。そうね。あら面白いものがあるじゃない。オッタル、着替えるからヘルンを呼んでちょうだい。かしこまりました。どうかしら。御身の美しさを私の言葉で語ることは不可能です。オッタル、そういえば何でも済むと思っていない？武器よりも程があるわ。お世辞の一つも言えないなんて、成長して大きくなったのはその体だけ？うん。まあこの衣装自体、普段とは趣向が違うし、あなたに感想を求めるのも酷だったかしら。親愛なる美と愛の君へ、なんて皮肉ね。皮肉ですか。褒めたたえるように送りつけておきながら、司る呪物の中で死と戦いの方の私を揶揄してる。フレイヤ様、侮辱する輩がいると。私を目の敵にする女神のいたずらでしょうね。イシュタルを滅ぼした魔女である私に。理解できません。揶揄されていると分かっていながら、なぜその身に。当てつけかしら。いかなる悪意があったとしても私は気にしないし、状況にもよれば歓迎する。退屈を殺してくれるのなら。何より今もこんな気分だから。と言いますと？情動が収まらない。魔女である私が高ぶって、まだ何かを焼き払いたい気分。今難儀なことだと思ったでしょ、オッタル。いえ本当に嘘が下手な子。差し当たって、私は利用してくれたどこかの優男をお仕置きしたい気分ね。フレイヤ様がお望みならば、すぐに準備いたしますが。どうしようかしら。